その夜の鳥、473夜の廃病院は諸事情により没になった。モチベを削ぎ落とされ途方に暮れていた鳥は心霊スポットの原点に戻る。そこは木に頭がかかるほどの大きな何かを撮った260夜問題になった映像の場所と同時に、あの日見た花の名前を僕たちはまだ知らないのオープニングの場所。数年ぶりに訪れた鳥はその当時歩んだ道をたどる。この場所で撮れた人の形をしたような物体のような何かをもう一度撮るために、今後今一度撮りたいがために、そしてもう一つの目的、新装備テスト。ある時鳥はその夜の鳥史上最小サイズで周りを昼間にするライトを手に入れる。次回その夜の鳥473夜、絶望から這い上がるあの夜の検証。君はまだその夜の鳥を知らない。